twisted in the wind. When you hit the door, and I can't let you go. さあ、あ、なんかすごい夏々しいね。そうだ ね、やっぱ南来たって感じする ね、すごい夏々しい。おお、やっぱ台中とかとはちょっと街の雰囲気違うな、うん、なんかいいよね。ああ街好きだな、すごい。俺も好き。なんかデザインがいい。うん。それぞれ良さがあるよね。歴史の街、台南。かつての台湾の首都であり、街中には歴史的建造物が多く残っています。なんか良くない街並み。すごい素敵。ねえ。うん、この街面白くない？ね。なんか明治時代の東京来たみたいな感じになる。うん、そうだね。そう。洋の中にも和味があるっていう。なんか中華味っていうか、あ、東洋味がある。すげー。あ、この建物かっこいいな。こっちだ、こっちこっち。こや。でしょ、うん、林百貨店。1932年創業、林百貨店。日本人の実業家、林さんによって建てられました。お土産にぴったりな台湾雑貨がたくさんあります。デザインもいいね。結構重いよ、ずっしりくる。パイナップルケーキ。デザインな。デザインいいよね。うん。林シリーズだ、林シリーズ。あ、でこの、この、ペンケースかわいい。かわいいよね、この帽子を林っていう。ねえ、うん、いいよね。絶対買ってる。林さんだったら絶対ここ来た方がいいわ。あ、このかわいいじゃん。ねえ。このね、床のタイルとかもね、うん、当時もこういうデザインだったので。赤黒タイルだったの？そう、カラフルな。めっちゃ可愛いね、林百貨店。うん。わぁ、素敵や。素敵やね。いや、これ台湾か台南かで初めてできたエレベーターらしい、うん、あの昔ね、うん、あのみんなエレベーターに乗ってみたくて集まったらしい、うん、台湾の人たちが。可愛い台湾人。台南ね。台南人、可愛いね。当時の多分残ってんだよ、これ、ほら。多分こういうなんか操作するやつ。あ、なんかあったよね。うん、うわ、床がタイルで素敵だね。1932って書いてある。
2階が石鹸とかボディソープとか女子狂気乱舞の間女子狂気乱舞の間、2階何もかもが可愛いすごいな折り紙デザインだね、折り紙のすごい可愛いね、これ、うん林こっから見るあの銀行いいよかっこいいかっこいいよね、うん、ピーナッツ合う？うまっ。このピーナッツほんのり甘くて、うん、すんごい美味しい。であのピーナッツのパリパリ食感、ポリポリパリパリ食感とトーバーの柔らかいつるりとしたのどこち、めちゃめちゃ合う。めっちゃうまい。ハイカラや、ハイカラなトーバーや。うまい。これ豆腐のつるつる。氷のパリパリ、うん、あのあとピーナッツの食感、うん、そしてあの黒糖の味、うん、このタレも美味しいよね。美味しい。もうそれはね一緒に口に入ってくるじゃん。もう四味一体になってるの。脳みそとろけそうにならない。脳みそとろけるうまさだよね。美味しい。もう一杯いきたいよ。もう一丁つって。おかわり。おかわり。林百貨店に来たらシグネチャーのピーナッツトーファー、うん、食うべし絶対ピーナッツがいいね、うん、超おいしい、うん、この先にね、イカの美味しい店があるんだって。イカ来た、イカ。イカは大好物だからね。そうだよね。それもね、あのメンバーシップの人に。だからもんかね。それもね、メンバーシップの人に教えてもらった。ありがとう。ありがとうございます。あ、やっぱここで会ってたわ。あ、ここなんだ。うん。あんまりないです。行こう。麺がない分こっちは同じ値段だったからこっちの方がいいと思う、ね、イカいっぱい食べたい、ね、イカがうまいだもん。イカが美味しい。イカがうますぎる。そしてイカの出汁のスープが本当に美味しい。美味しい。イカめっちゃ美味しい。でかいよね。イカでかいんだよ、うん、大きい OK。 しかもこれ剣先イカとかね、そういうの使ってるっぽい高級なイカ。うん、うん、ブリブリだよね。うまそうだ、ね、すごい。俺らがさ食べてる間にめっちゃ並んだね。
おラッキーだったね。ラッキーだった。たまたま途切れた台湾。やっぱすごい人気店なんだよ、ここ。すごいすごい。美味しかった。美味しかった。テーマパークみたいじゃない？不思議なテーマパーク。え？大丈夫ですか？やばいじゃん、なんかこの光景、なんかすごい感動してるけど。え？先輩何も感じないですか、ここにいて。大丈夫ですか？貸して先輩、カメラ貸して。あの看板のフォントとかデザインとか、この並んでる看板のこれ、いいわ。いい、確かにいいよ。でしょ、これすごいよ、本当にめちゃめちゃいいよ。確かに、あの何、そう、舞ちゃんがアニメって言ってる気持ちがすごいわかる、うん、この世界観すごい、うん、あのちょっとなんか不思議なテーマパークにいる。そう、なんか日本っぽいんだけど日本じゃないみたいなさ、ちょっと違う世界、そう、ちょっとファンタジーの世界。こう、みんな食べてるの美味しそうだよ。え、大行地？大行地だっけ？うんうんうん、食べたい。食べる？うん。大行地が滑り降り落ちるね。喉をするりとね。このちょっとさ、蒸し暑い空気で、うん、ちょっと乾いた喉をつるりと滑り落ちていくね。まるであのウォータースライダーかのように、うん、舞ちゃんの喉がつるりと滑り落ちていく。おいしい。パイナップル味。うん、そうだね、うん、超おいしいよ。爽やか、本当に。おお、綺麗だね、本当にプルプル、宝石みたいだよ、うん、飲む宝石、うん、ちょっとここで休まったら台南のさ、観光地これめちゃめちゃうまい巡ってみようか、行こうか。あ、1624年、オランダによって建設された台湾最古の城、ゼーランティア城。今はレンガの外壁を残すのみですが、かつては対外貿易の拠点でした。この建物、この建物面白くない？うん、屋根がすごい和風なのにさ、うん、建物自体は洋風だよね。そう、この建物自体ね、あの日本が建てたらしい、統治時代に。やはりか。やはり。やはりか。そう。気づいちゃうんだよな。屋根がそうだな、本当に。まんま。すぐ分かっちゃうから。木に覆われた廃墟、安平寿屋。木の根が屋根のように伸びています。おー、猫が屋根になってるね、うんうん、すごい生命力だね。なんかこういうのがあるとは聞いてたけどさ、うんうん、思った以上に大きいわ、ね。この先、
ラピュタの心臓部ですよ。ここ完全にこのあのうわぎーってやって入ると向こうにありますわ、でっかい飛行石ね。ドアがさ、もうドアが完全にもう塞がれてる、うん、え、これ、え、てかそうじゃん、あのシーンでムスカ、ムスカがこうやってさ、むげっつってさ、うん、いや、え、あのさ、うん、心配まだ元気あります？あるよ。ここで、うん、写真対決しませんか？どっちがより急に来たね、まいちゃん、写真撮れるか勝負しませんか？急に来ましたねいいよ、ここ完全にもらった。まいちゃんがまだ来てない場所、まいちゃんには内緒にしとこう。完全にもらったわ、ここ。まいちゃん撮影できた？どう？ちょっと難しい。本当？ちょっと悩んでる。いいの取れた？え、うんうん、あ、なんかいいの取れた、ちょっと待ってよ、師匠、あとちょっと、あと3時間くらい、ダメダメダメ、もう暑いから。ここら辺もなんか古い町並み残ってんじゃない？あ、ライオンの顔の紋章がいっぱい探せ、いっぱいあるね、いっぱいあるんだ。探せってことだ。全部探すんや。無理だよ、23個こうやってよ、これ いきなりやるやんけ。かわいいな、うん、すごい独特のデザイン。そうだね。刀を加えた獅子は魔除けの紋章。アンペーラオチェには古いレンガ造りの建物が多く残っています。かわいすぎやろなんだここ、おとぎ話の世界みたい、すごいちっちゃい世界みたいな。お、商店街出たね。この遺跡周辺散策も面白いね。面白いね、うん、お店いっぱいあるね。この辺なんだよね、あの SNS でバズってたカフェ。あ、ここだ、ここ、ここ、ここ。そこそこそこ。ここ？うん。ここだわ。これがカフェ。すごい。この先にカフェがあるんだ。そう。すごい、面白そう。これがカフェの看板。行ってみようよ。うん。入ります。横になんなきゃ無理すっかり出ないわ横になれ。面白いねえ。ここだ、すごいな、これ知る人ぞ知る。あれじゃん、ハンター試験じゃないかここ探せっていう、うん、無理でしょこれ。おお、まだ続くの？うん、何？あ、言葉だ。すごっ、あしゃ、階段も狭い。あ、ここだ、入り口。最強の隠れ家カフェ、京門。
入り口からは想像もできないクラシカルでおしゃれな空間が広がっています。これなんかツイッターでね、9万いいねとかついた。日本でもめっちゃ話題なんだよ、この店、入り口はすごいもんね。あ、そう、すごい、ぜひ、うまい、これ結構好きなんだね、甘くなくて、うまっ。なんであんなに入り口が狭いかっていうと、この瓶に通ずるもんは広いけれど、命に通ずるもんは狭いから、お客さんは狭いものを通って幸せになってほしいっていう願いが込められてるんだって。そうなの、変わって思って深いね。意味があったんだね。屋根が、かっこいいですね。1665年に建てられた歴史ある孔子廟。孔子の教えは台湾文化に多くの影響を与えました。屋根の端っこに筒がついてるでしょ、うん、この筒は秦の始皇帝が焚書坑儒、書物を焼き捨て儒学者を生き埋めにした時、あったじゃん、歴史で習ったやん、その時にね、その学徒たちをね、その本をこの筒に隠して守ったんやって、ああそれをこうやって、この前にさ、ほら石の門あんじゃん、あるある、あれが本来の、この孔子廟の正門だったらしい。あ、そうなの。じゃあめっちゃ古いんだ、あの門。そう、この門すごいな。あっちがだから本門じゃん、本ちゃんの。え、ちょっとしかもあれだよね、もつの、もつの牛丼めちゃめちゃうまい、めちゃめちゃうまい、もう見た感じ、もう見たうまい。あとこれつくんじゃない、牛肉。そうだね、味全然変わる。おお、美味しくなる、美味しくなるの、さらに、これ何、このソース、このソースも美味しいよね。これ何だろう、生姜と一緒に、これすごい美味しいの、生姜と、ご飯じゃん、ちょっと甘みある。であとやっぱ生姜、お酒一緒に食べるとね、生姜の香りが一緒に混ざってすっごい美味しい。何やろ、しいたけ、だし、めっちゃうまい。これ嫌いな日本人いないでしょ、米もっと欲しい、米もっと欲しい、確かに。いや、これはうまいわ。ここさ、肉3種類選べるじゃん。俺らが選んだ肉って一番安いやつじゃん。これもっと高いやつ選んだらどうなっちゃうのって言われるの。
味付けがめちゃめちゃ美味しいから肉の質が上がっていけばもうそれに比例してね間違いなく美味しくなるじゃん。本当美味しい。ちょっとねもうしびれたわここは。おお、ここがあのあれだ、新能町？新能街。新能街？建物古。古い。このストリートがいいらしいっすよ。わあ、めっちゃ可愛いな。うん。うまいなー。わ、提灯とか出てていいね。本当だー。ノスタルジックな雰囲気漂う新能街。雑貨店やカフェが集まっています。今日はね、ほら、ちょっとね、うん、水曜日お店が休みらしいけど、うん、もう金、チラチラ、そう、チラチラ今日やってるね、うん、電気ついてるから、ね、わー、お祭りみたいね、そうだね、うん、你好。可愛い。可愛いね。うん。黒や。綺麗になる。Thank you。すごい面白い。これこのカバンめっちゃ面白くない？うん。キャンバスだって。キャンバス。サイズ A4 サイズ。A4 サイズ。なんかさ、あの紙袋風ですごい可愛くない？あ、本当だ。本当だ。あ、可愛い。あ、可愛い。あ、これ紙袋みたい。紙袋だ。これすごい。それめちゃめちゃいいじゃん。え、これめちゃめちゃ可愛いね。うん、紙袋風。これいい。あ、紙袋持ってる。紙袋持ってるみたい。ね。めちゃめちゃ紙袋みたいな可愛いよね。うん。え、それいいやん。欲しくなっちゃうね。1100元。ねお、紙袋っぽい。あ、これ本当の紙袋だ。一番紙袋っぽいやつ選ぼうよ。でも俺その水色が一番紙袋っぽいと思うよ。そうだよね、これ騙されるよね、うん、騙される。コーンは分かる、カバンって、うん、布って分かるよね。分かるし、うん、緑、あ、緑も可愛いね。あ、でも分かるね、布って分かる。うん、ああ、うん、あ、そうか、あ、これでこれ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 、このちょっと色あせてんのも紙袋っぽさを出すんだよ。やっぱりこの色が一番紙袋なんだよね。これ買うか。うん、これ買おう。うん、可愛いね。それ買おう。ね、うん、地球堂に出しちゃう。あ、地球堂、うん、それいいね。ね、え、ここにしかないから。あ、そうか、このそうか、マックスミスあんの子、あんの子。やっぱりバッグは私が使うことにしたので、欲しい方は店頭でお求めください。いい写真撮れた。すごい綺麗、綺麗。そうだ。謎すぎる。なんだこれ。タケノコ飲料って書いてある。謎い。面白いね。面白い。味を。味を。なんかジュースも良くない？まいちゃん。デザイン。わあ、かわいい。かわいいね。やっぱさ、台湾いいデザイナーついてない？ついてる。漢字をやっぱ使いこなしてるね。いや、すごい。やっぱなんかデザインすごいよね。うん、いいデザイナーついてんですよ。
え、レモンだって。レモンソーダだ、多分。レモン気泡水。え、かわいいね。うん。なにこれ。いいの見つけちゃった。べっこ飴？べっこ飴だよ。梅、しかも梅が中に入ってるべっこ飴、俺大好きなの。え、綺麗。え、買って食べてみてよ。食べる食べる。え、これ一番好き、梅が入ってるやつ。え、これカラスミ？違う。カラスミ好きやね。わかる？今日の新庄語録だって。あ、ほんと、本日、今日の新庄語録。あ、私一個わかった。失恋中。違う？どう、そうだと思う。そうだよね。あ、長いやつ。これこれ。あ、怪我してる？怪我してるでしょ。あ、そうだね。うん、これぴったりじゃん、ゆうさんに。腰やりましたって。腰やっちゃいました、ね、じゃあ来る直前に、うん、かわいいね。かわいい。え、このキーホルダーめっちゃかわいい。俺が見つけたよ、これ。え、だから何なんですか。だから何なんですか。まいちゃんが買ったとこで俺が見つけたよ。え、これかわいい。え、ちょっと待って、これいくら、これいくら。え、これ金運とお守りと、うん、あと何これ。あ、病気か。うん、かな。え、これも金運だよね。え、かわいい。え、これいくらなの。80元買っちゃったね。喉かいてたから。かわいいね。多分ね、多分漢字的にね、コーラっぽい飲み物なんじゃないかなっていう。黒糖って書いてあるもんね。そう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 、そんな気がするんですよ。振った方が良かった。振っちゃダメだよ。薬っぽいコーラ。これシンプルにレモンソーダ買っとけばよかったね、もう一個の。薬っぽいコーラ。あ、美味しい美味しい。でも確かに薬っぽい、うん、でも美味しいよ。でもコーラだね。でも美味しいよ。でもコーラだね。え、俺の梅干しべっこ飴超綺麗に撮れてる。マジで、うん、写真も撮ろうかな。不思議な景色になってる。不思議な光景。ちょうちんがいっぱいあるとさ、なんかあのふわーっていう、なんつうの、持ってかれる感じしない。いや、ここすごいいいね、うん、雰囲気ある。いいね。いや、台南いいな。台南って古い、ま、そう、でもなんかすっごい残ってるんだね。そう、町自体がものすごい古いからね、うん、台南って、うん、すごい、台南の町すごい好き。初めて訪れた場所なのに、どこか懐かしい気がするのは、この街に日本とのつながりを感じるからでしょうか。